いね。今日来てよかったな。うん、最高やね、景色も。程よいね、このコーナーがいいですよね。対流発生後、載ってますね。ああ、これすごいですね。火砕流発生後、今の場所がここなんで、もろですね。目の前、この辺りバーッと来てたんですよね。随分ね、今緑が戻ってますよね。それに考えると。と、うん、いうことは、この先が火砕流が流れた場所ってことだよね。うん、あれ、なんか道ができてるね。こっちも行けるんだ。けど普段は行けないようになってるんだね。雨がいい。今日はよく見えてるよ。景色もいいし。で、車っていうかね、何も通ってこない。ね。雲仙天草国立公園ですね。
一旦休憩入れます。ここもね、多分ね、まだずっと工事やってるんですよね。火砕流の跡がね、流れた跡ですね。岩がゴツゴツしてますんで、それではね、今串野方面に向かっているんですけれども、今深江町ですね、まで来ました。もうね、いくら腹減った、今日食べる、メニューはですね、唐揚げ定食を食べたいなと思ってます。で、そこのね、お店なんですけれども、お店がね、鳥の白石っていうところで、地元のね、鶏肉を、使った、鶏肉の専門店、お店になるんですけれども、そこがね、結構古いんですよ。確かね、創業45年でなんかホームページにもね、歌ってたんで、結構ね、昔からあるね、お店で。でそこもね、何度かね、バイクでもツーリング行った時ね、寄ったり、家族でもね、行ったこともあるんですけれども、そこもね、やっぱりね、唐揚げが美味しくてね、でもうせっかくね、こっちに、来る機会というかね、それを食べたいがために、今日ね、下原半島一周をちょっと考えたんですよね。長かった。あ、結局やっぱ2時になったね。あとね、ここ曲がるともうお店なんで、ここですね、鳥の白石。駐車場が一応ここになってるんで、ここに止めていいのかな。お昼を食べてきたい。